君があの鉄骨魔人の味方だろうと、ちゃんと君のことは人間の一人として好きになってあげようじゃないか。どうやら嫌われちゃったみたいだね。それじゃあ行こうか。ん？今日の仕事は全て終わったはずだが。夕方くらいから奈美江さんと連絡が取れなくなってね。